そう、あんな力技、天の絵隊長と戦った時以来だ。全部力技だもんな。あの手の輩は苦手だ。姿勢がない。おい、いい加減起きろ。絆をしてやったんだから。いた、はぁ、あ、殴って起こす必要性あるかよ。うるさい、俺はまだお前の事情を聞いてないんだ。敵味方わかんない奴に優しくできるか。バハートさんの剣だって流したわけじゃないし。まあ、でも一概に悪だと決めつけるのは違うとも思ったさ。利用したとはいえ、ミエルと耳を殺さなかったんだからな。ミエル、耳、痛い思いをさせてごめん。でもこいつの話を聞くまでは判断したらダメなんだ。敵討ちはその後だ。別にいいよ、私と耳ちゃん無傷だし。ああ、お化け、ミエルが化けて出た。悪霊退散。私天使だよ、死んでも悪霊じゃないもん。お、死んじゃったから頭の上に輪っかが。成仏してくれメンス。最初からあったもん、天使の象徴だもん。どんだけ私を見てないの。そうか、死んだという嘘を見せるために無傷で二人を抑えていたのか。まったく、心臓に悪い能力だよ、旅行。強かったやん、主。耳、無事でよかった。お前の死体を見た時は気が気じゃなかったよ。そんなもんに騙されんなや。うちなら水色もやしくらい返り討ちやったわ。主はうちが死んだらすごく怒ってくれた。なんやそれ、鬼族にはそんなもん。悪い、ちょっと早くしないと死んじゃうかもしれないから。ミエル、急いでファルドラの傷を治してやってくれ。オーラはそのままだ。そこまで回復させて反撃されたら目も当てられない。主様は、今は20兆くらいだよね。時間少しかかるけど、オーラ回復しておく。いや、そもそもさっきのはダメすぎる戦い方だった。怒りに身を任せて、工業、だけで戦っていた。現に、無我の境地、とか、構成、が全然だった。もっと実戦で冷静さを保つ精神性を身につけないとな。本来なら、一戦で30兆もオーラ消費しない、無駄遣いが過ぎた。そう考えたら本当に強かったよ。あれだけのオーラを受けてもなお死んではいないんだから、まあ死にかけではあるけども。まあ、思うところはたくさんあるけど、話は聞く。どうしてこんなバカなことをした？お前、話を聞くってことは僕の目論みをある程度把握してたんじゃないのか。ああ、でも正直全然わからなかった。目的、方法、結果、知るか？そもそも情報がアバウトすぎて何のことを言いたいのかもわからん。俺バカだからさ、大抵相手の目論みなんて知ったことじゃないし、邪魔なら敵対するし、一致するなら味方、そもそも正義なんてアバウトなものなんか知るか？民家時代平穏に学校行ってる奴らが憎かったし、後ろでクスクス笑ってる奴とか見てると悪じゃなくても普通にぶっ飛ばしたくなるし。ぶっちゃけ、あんたが正義だと思うのは自由だけど、その正義は俺にとっての正義かどうかは別問題。だから話せ、合わなかったらこのまま殺すし、利害が一致したらこのままあんた側について東京壊滅でも何でもしてやるよ。普通価値観、僕もそれくらい割り切って生きていきたいわー。わかった、話すよ。ここまでの経緯を、それで考えてくれ。言っとくけど聞いた以上は自己責任だからな。後から僕のせいにするなよ。話聞いてもらいたくて騒動を起こした奴のセリフか。その僕がかまってちゃんみたいな言い方やめろ。そしてファルドラの話を聞いた。そしてリオの件もすべて。どうだ、最後まで話を聞いて。リオとジョルジュが黒で悪神教の根幹に関わっている。実際二人から二度襲撃されて、ファルドラですら手も足も出ずに死んだ。だから、虚構迷宮内で自分が死んだことにして信頼できる奴に事情を話し、共に動いてくれる仲間を集めると同時に二人を告発する材料を集める時間を作りたかった。これで合ってるよな。ああ、この話をどこまでお前は信用できる。正直リオが怪しいという情報は大会予選の3日目の時にメディアから聞いていた。ご主人、これは警告です。絶対に約束を守ってください。破ると私でもすごく怒ります。絶対にリオという人と関わってはいけません。戦闘ではもってのほかです。あと絶対に私たちからリオの話題はしてはいけません。意識してはいけません。少しでも目をつけられたり、敵に回すと今の私たちでは絶対に叶いません。結果で言えばメディアが正しかったわけだ。ファルドラは関わった結果、何度も火の口に立たされ、表には立てなくなった。話は信用できる。ただ問題なのはファルドラと関わりを持つかどうかだ。それは結果的にリオ関係に関わるのと同義。それはメディアからも言われている通り危険。実際ファルドラの経験したことはメディアが危惧していたこと全てを受けている。つまり間違いなくその月は俺たちにも来る。リスクが大きすぎる。迷っているな。仕方ないことだ。こんな嘘みたいな真実を信じろっていうのが難しい話だ。あんたの話信じるよ。実際こっちもリオには思うところはあった。だが協力となれば話は別だ。許容はできる。そして今回の件でファルドラを殺したことにするくらいなら別に問題ない。でもそこまでだ。それ以上の協力はできない。無謀すぎる。それに俺側のリスクが大きすぎる。成功する確率よりも失敗する確率が段違いに高い。
もしリオが悪神教の士官だった場合、悪神教の全勢力と全面戦争だ。今君主一人にこの有様だ。確実に敗北。それに悪神教の教徒も少なくはないだろ。お前みたいに監視カメラを容易にハッキングできる奴がいたらこっちの情報は筒抜けだ。まあ正論だな。実際防衛軍の根幹にスパイがいたわけだし、もともと東京で起きてた悪神教の事件の根幹にいたのはうちのラディウスだ。すでに二人も裏切り者がいたわけだしな。だが怖いからといって何もしなければ状況は変わらないぞ。今のまま上辺だけの平穏のままでいいのか。僕は思い知った。闇側はもう光を食らう一歩手前まで来ている。それをしないのはおそらく防衛軍とは違う別組織、別の権力者、別の実力者が抑止力になっているだけかもしれない。もう高波はそこまで来ている。ただ僕たちは誰かの立てた高い性能を持つ防波堤に守られていただけかもしれない。今が大丈夫だから問題ない、か、先のことを考えて対策したから問題ない、というかは全く違う。具体的な案は、悪いけど不明瞭な計画に全てをかけるほど俺はギャンブラーじゃない。せめてその具体案や体制ができてからじゃないのか。とりあえずファルドラの正義は理解した。この虚構迷宮内までは協力しよう。だけどその後のことはファルドラ次第だ。それでいい。僕の考えは伝えた。それに今から同行してくれって話じゃない。今見逃してくれるなら僕は問題ない。お前の言い分、逆に言えばこっちが明確な計画と組織があり、正気があるなら手伝うということ、なら別に問題ない。それで、あんたはいいさ、ラディウスはどうするんだ。協力関係なんだろ、仲間なのか、敵なのか。どっちにしろあいつは大勢の人を殺している。普通なら悪人として罰するしかないな。悪神教なわけだしな。そもそもあいつの目的はすでに破綻している。もう防衛軍側の利益を出すメリットもあいつにはないわけだ。お前が判断しろ。今摩天楼の部屋でつくよみと対峙している。普通にやっていれば死ぬのはラディウスだ。ぶっちゃけもう死んでてもおかしくないな。ラディウスは天の絵さんに好かれたいという気持ちで悪神教に入った。もしそれが本当なら、放火さんは生きてる。その真実を伝えるだけで正義側につく。俺はそのカードを持っている。でももう放火さんは表では死んでいることになっている。その上結局防衛軍を辞めている以上、やはりラディウスが今後も防衛軍にいるという選択を取るかは難しい。放火さんだって今はまだ方針に悩んでいる段階。そもそも放火さんは悪神教を相当毛嫌いしている。俺が引き合わせて信頼を失うものならこっちも痛い。放火さんとは今後も友好的でありたい。何をするにしても世界的視野を持つ放火さんの目は今後絶対に役に立つから。もしラディウスがこっち側につく理由を俺が提示できた場合、役に立つか。ああ、だが僕もそうだが、ある程度の悪用を許容する。形でなら最大の協力者になれるさ。二重スパイとしてはこれまでにないほどの優秀なカードだ。僕たちが正義と悪の両方をお膳立てしてやればいい。そしてラディウスが悪神教内で地位を確立すれば、今まで得られなかった情報を得られるチャンスを得る。さあ、早く結論を出すんだな。もうすでに数時間前からつくよみとラディウスは対峙している。後から欲しいと言っても手に入らないぞ。すまない、放火さん。俺はラディウスさんを助けたい。あの人は俺がかっこいいと思えるほどの人だったんだ。そんな人が完全な悪だなんて信じれない。助ける、いや、まだ希望があるんだ。死なせるわけには。なんだ、このバカみたいなオーラは。500兆からもう僕の感覚ではわからないぞ。どうなってんだ。俺も500兆からわからない。まだ上だぞ。こらー、支配は摩天楼からだ。オーラだけで虚構迷宮自体をここまで壊すほど。やべえぞ、これ。おい、あの女子供はどうした？俺たちの傷を治してから出した。もう利用されるのは5年だったからな。いい判断だ、多分これは。ラディウスだ、もう手遅れかもしれないぞ。覚悟しろパト、この数時間ラディウスはつくよみと戦って生き延び、そしてこれだ、撤退した時、確実にお前を苦しめるだろう。とりあえず応援だ、ファルドラ、力を貸せ。俺に負けたんだから従ってもらうぞ。で、目標は？状況確認、話が通じないなら撃破。こんなオーラを迷宮外に出せば街に膨大な被害が出る。絶対にこの迷宮は死守だ。了解だ、ボス。そもそもバハートは殺すつもりなんてなかった。悪いと思ってる。悪いじゃねえよ、マジでヤバかったんだからな。なんとか一命は取り留めたけど。そもそもお前がバハートに攻撃したからだろう。なんでバハート殴ったんだよ。お前が虚構でバハートさんを使ったからだろうが。確かに一度お前がバハートを貫いた時はわざとだ。お前を動揺させて攻撃をしやすくしようとしたからな。でも二撃目はお前バハートって分かっててぶっ飛ばしただろ。普通バハートがお前を刺すと思うか。本来ならお前は刺されてバハート抱えて倒れ込む計算だったのに。想像してみろ。普通ありえない人からぶっ刺されるんだぞ。嘘だと思うだろ。お前嘘ついてる中に真実混ぜられてもわかんねえよ。お前
前がバハートを殺したんだ。僕のせいにすんな。お前がそもそもバハートさんに致命傷を与えて利用したんだろうが、どうあがいてもお前が悪いだろ。人のせいにすんな。マス。当然だよ。ご視聴ありがとうございました。動画は楽しんでくれましたか？くれましたか？気に入ってくれた人はチャンネル登録してね。してくれたら嬉しいな。私はもうしてるわ。次も気になりますしね。過去の動画は再生リストで確認できますよ。しっかりまとまってるから見たい動画がすぐに見つかります。それはぜひ見ないとね。見てねー。次の動画までお別れですね。また次の動画で会いましょう。約束ですよ。それじゃあ次回もお楽しみにー。